あたしんち。これきっと畳って言われるだろうな。ほう。みかん、手伝いたくない。畳むのか、畳まんのか。どっち。漫画か。これ読んだら畳む。あたしんち。45分になったら畳もう。ん？まだ漫画か。お、畳むのか。おこれ食べたら畳もう。せんべいか。ただいま。え、洗濯物たたんでない。うわ、もうたたんどいてくれると思ったのにな。あ、ごめん。どうしてこういうの目の前にして平気でいられるのかね。やろうとは思ってたんだけど。はい、叱られた。洗濯物お母さんがやるから、このゴミ捨ててきて。へい。あ、満杯。満杯だ。うわあ、うわあ、うわあ。ゴミ袋変えろ。あ、もしもし、しみちゃん。ああ、今何にもしてないよ。暇。どうしたの。あたしんち。ん、何これ。何それ、ウケる。いいか、ぶいいか。あ、やばい、ごめん、後でかけ直す。あ、ごめん。どうしてこんなにゴミを溢れさせといてビニール変えるとかできないの。道路にまで溢れかえる。まったくみかんは何を考えてるんだか。ゴミ。はい、叱られた。やろうとはしたよ。じゃあどうしてやらないの。なんか、なんかじゃないでしょ。どうしてもうちょっと家のこと手伝わないの。今回私どもが実施した。どうしてって言われてもな。実態が明らかに。実に 75% お手伝いしたくないな。なんでだろう。お手伝いって思うと気持ちがなえる。あれ、ちっちゃい頃は結構お手伝い好きだったよな。いつから嫌になっちゃったんだろう。あ、そういえば昔、昨日風吹いたから廊下の落ち葉がすごいの。ドアの前の葉っぱだけこれに拾ってほしいんだけど、お手伝いできる？できる。うわ、ほんとだ。そうだ、さっきやった。やー、
伝い、お手伝い、ルンララルンラララ、お手伝い、ルンララルンラララ、お手伝い。はあ、えへん。マミカ、これ全部集めてくれたの？えらいわね。お母さん。ん？大きいゴミ袋ちょうだい。廊下全部きれいにしちゃった。なあ、もう余計なこと。余計なこと。うちの前だけちゃっちゃとでよかったのに。なんで廊下中のゴミをうちが全部掃除しなくちゃならないの？ああ、こんなに積み上げちゃって。でも、たく、これ捨てるの大変じゃない。ああ、帰ってめんどくさい。帰ってめんどくさい。あとはお母さんがやっとくから、あっち行って手とか顔とか洗ってきなさい。帰ってめんどくさい。帰ってめんどくさい。帰って。そうか。あのことがきっかけでお手伝いが嫌になっちゃったんだな。うんうん、筋は通った。よし。何がよしだ。